そんなもん女に決まってだろうなって感じだったんですよ。本当にお金に汚かった。そうですね。はい、皆さんこんにちは、竹野内です。よろしくお願いします。今日はですね、もう素晴らしいゲストです、岩井社長に来ていただきました。はい、よろしくお願いします。はい、岩井社長はですね、もう令和の虎でお世話になっております。とんでもないです。令和の虎のおかげで僕のチャンネルが伸びたと言っても過言ではない。いえいえ、とんでもないです。岩井社長はですね、ちょっと闇が多いと僕は踏んでまして、はい、何かと苦労されてるっていうのも僕知ってますんで、はい、そのあたりちょっと掘り下げていかせてもらっていいですか。はい、もちろんです。はい、はい。でもそのリクルート時代でじゃあ、まあ正社員になったんですか。はい、そこからどうされていったんですか。2年で辞めたんですよ。辞めた理由が女性問題で、僕の著書にも書いてあるんですけど、とんでもないことになりましてね。学生時代からものすごく風俗が好きだったんですよ。風俗が好きって言っちゃうと、どんだけエロ親父なんやって思われるしかないんですけど、実はね、風俗という仕事に身を置いてる女性にめちゃくちゃ興味があったんですよ。あ、なるほど。男の風俗ってまずないじゃないですか。そうですね、ごくたまにありますけどね。男のというか女性専用の。そうそう、女性専用風俗。最近ちょっと増えてきましたけど、だけど、はい、本当に当時何にももちろんなくて、なんで女の人って、自分の体をね、使って金を稼ぐっていうことができるんだろうっていうのがすごく謎だったんですよ。さすがに社会に出てから風俗の仕事をやるわけにもいかないと思ったんで、これは大学の時に全部やろうと思って、最初にピンサロの呼び込みから始めて、ストリップの布団引きやったりとか、ソープランドのボイラー炊きやったりとか、京都には条例でソープがなかったんで、隣の滋賀県に小琴温泉っていう日本一のソープランド街があるんで、そこに僕ずっと住み込んでやってましたし、あんまり言えないんですけど、当時ね、愛人バンクっていうのが流行ったんですよ。その経営もしてました。で、大学5年生の時、8ヶ月ぐらいしかできなかったんですけど、いろいろあって、そこで1300万貯めたんですよ。今で言えば多分価値3000万ぐらいですよね。そうでしょうね。その金持って大学辞めて名古屋帰ってきたんですけど、帰ってきてもそこから逃れることができなくて、名古屋の隣の岐阜県っていうところに金津園っていうソープランド街があるんです、はい、ここにすごい通ってたんですよ。そこでものすごい恋愛をしまして、でもうその子に入れ上げちゃって、勤務態度がすげえ悪くなったんですよね。誰がですか。僕のリクルート。あ、リクルートで、ね、はい、朝遅刻するとか、売上もですね、目標ぐらいは達成してたんですけど、当時1位になった時の勢い全くなくなって、どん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 ダメになるわけですよ。当時のマネージャーに呼ばれて、ちっちゃな部屋に連れてかれて、お前誰誰と誰誰から聞いたんだけど、最近お前仕事に身入ってへんやらしいやんか、女が言われて、水商売かって言われたんですよ、はい、これ逆じゃないんですけど、いや水商売じゃなくてお湯商売なんだけどなと思ったんですけどね。それ何が悪いんですかとかって言ったら、はい、ふざけんなよお前って、お前大学中退して、本来ならリクルートみたいなこんな会社に入れないものを自分の努力で正社員になって、これからっていうお前がこんなことにうつつぬかしてどうするんだってものすごい怒られたんですよ、はい、お前はやろう女と仕事とどっちだろうってものすごい言われた、その瞬間に僕プチって切れて、そんなもん女に決まってるだろうがつって会社辞めたんですよ。マジです。これマジっすか。はい、その女の子がシャベやってたんですよ。港高知署ってところに交流されて、僕ずっと毎日面会に行ってたんですね。当然仕事できないじゃないですか、はい、そういうことも全部上司にバレちゃって、で最後上司が僕の親父と袋にそれ全部言ったんですよ、はい、僕無理やり引き裂かれたんですよ。そこで彼女との仲を、二度と会うなと、お前もとにかく家帰ってこいって言われて、家に連れ戻されて、半分監禁状態みたいなことになっちゃったんですね、でしょうがないからすぐ近くの地元の塾でバイト始めたっていうのが、実はこの業界に入っていく元々の発端だったんですけど、そうこうしてるうちに半年経って、ふって彼女のことが頭をよぎったんですよ。あれあいつ元気してんのかなと思って、公衆電話から電話をかけたら、見知らぬ人が電話に出てきたんですよ。え、何々さんのお宅じゃないんですかって言ったら、そうです、すいません、私岩井と申しますけど、何々さんいらっしゃいますかって、え、ちょっと待ちくださいって言って、しばらくしたらガチャって電話切られたんですよ、無言で、うわーって無駄な騒ぎがして、バイク乗ってブワーってその子の家に行ったら、壁に白と黒の布がバーって貼ってあって、葬式やってたんですよ。よく虫の知らせって言うじゃないですか、はい、本当に虫の知らせってあるんだと思って、ちょうどその時に亡くなられたタイミングだったってことですか。そうです、お葬式をやってる真っ最中でした。だからこれ全然美談でも何でもなくて、僕思ったんですよ、結局俺は女一人救えんかったと、
僕はもう彼女を救うために何でもやろうと思ってたわけです当時、うん、そのリクルート辞める直前に、はい、1300万僕お金持ってたって言ったんですよ、はい、この1300万全部彼女実は親の借金のために働いてたんです。あ、なるほど。で、うん、親のとこ行って、うん、全部話聞いて簡単に言えばサラ金ですよね、うん、つまんでたんでそれ僕全部返してその金で、うん、これは俺がお前にやったお金だと、このお金は俺はあぶく銭だから、うん、こんなことに使うことの方がもう俺も救われるからええんやと、だから返さなくていいからねって言って僕彼女と結婚しようと思ったんですよ。なるほど。こんなにだって親のためだからって言って、うん、そんなこと僕できるかって言ったら自分が、うん、もし女でも無理だと思ったんですよ。なるほど。それを黙々とやってる彼女を見た時に、うん、どんな女の子よりもピュアに見えたんですね。こんな素晴らしいピュアな心を持った人間は俺が助けなきゃいけないと思って、うん、それを引き裂かれたんで、うん、もう辛くて辛くて、うん、結構現実逃避して、うん、落ちるところまで落ちたろうと思って、はい、一応僕すごい進学校に行ってたんですね中高と、うんうんうん、大学もそこそこの同志社大学とか入って、はい、一応のコース歩んでたわけじゃないですか、はい、でもふと気がついたら、うん、町のちっちゃなね、うん、学習塾の、うん、臭い下駄箱を雑巾拭いとるわけでしょ自分が、うん、まあまあそうですね、でなんかポロポロ泣けてきて、うん、俺何のために生きてきたんやろなって僕の周りの人間たち25の半ばになって、うん、自分の親の後継いでもう常務とかなってるやつもいっぱいいて、うん、俺月15万ですよどうなっちゃうんだろうなと思いながら、うん、でもいつか絶対這い上がってやるぞみたいな時に、うん、最後彼女がそうやって自ら命を絶って、うんうんうん、あの亡くなっちゃったんで、うん、もうなんかねどうしようもない気持ちになったんですよね、まあ、そんな中で僕はこの業界に入ってきたんで全然その教育の理念とか、そんなことじゃなくて、もうこれぐらいしか俺が飯食う術がないんじゃないかなと思ったですね。塾でアルバイトしたのがきっかけで、そうです、もう塾の業界に入ったっていう。全然そういうつもりなかったんですけど、もう当時金すってんてんだったんで、うん、田舎に戻ったら車がないと生きていけないんですね。そうですよね。で、自動車の免許持ってなかったんで、うん、免許取るの30万ぐらい買うじゃないですか、はい、これを手っ取り早く僕稼ぎたかったんですよ。アルバイトニュース見たら、うん、当時まだコンビニのバイトがね400円とかだった時給。ああ、そうなんですね。その時に塾がね1500円だったんですよ。これ1時間1500円もらえるなら、うん、これ学校主で30日バイトしたら30万貯まるわと思って、うん、いざ飛び込ん で1ヶ月経ったら当然辞めようと思ってたのが、うんうん、めちゃくちゃ人気が出てちゃったんですよ僕の授業が。講師のアルバイトをしたんですか？そうそうそう、講師のアルバイトをしたんです。人に教えたこと一度もなかったんですけど、見よう見まねでクラスを担当したら、最終日にアンケートが配られて、はい、で当然塾長もいるわけですよ、はい、5人の先生のアンケート結果で、僕塾長の倍ぐらいのポイントを取ったんですよ、で塾長に呼びつけられて、岩井君君何やったんやって、はい、どういうことですかって、子供何かで買収したのかって言うアホかこいつと思ってですね、あの塾長って申し訳ないけど僕今日で辞めるんすよって、そんな僕がそんなことやる意味ないじゃないですかと言われてみやそうだな岩井君俺の片腕になってくれって突然言われた。無理ですって言ったんですけど、ふとその教えてる子供たちがねバカなクラスだったんですよ。通常で言えばオールサイン以下みたいな、うん、でその子たちが可愛くなっちゃって、で中学校3年生だったんで半年経ったら受験じゃないですか、はい、生き急ぐ人生じゃないし、残り半年だけこいつらと一緒になんか過ごしてもいいのかなと思って、で塾長にじゃあ半年間だけアルバイトのままでやらせてくださいって、はい、であの子たちが合格できたら僕も一緒に辞めますわって言って実は始めたんですよ。まあいいよまあいいよ、塾長に口説かれて社員になってくれ社員になってくれっつってでも僕ね当時リクルートで年収が1300万ぐらいあったんです。それが月15万でボーナスなしなんで180万に落ちたんですよ。そうです。塾長に源泉徴収持ってこいって言われて、はい、持ってったらそれ見た瞬間に塾長が君なんか悪いことやったんかって言ったんですよ。1300万の年収を得てた人間が前回ね、はい、180万の会社に転職するわけないじゃないですか。そうですね。どういうことか理解ができないで言われたんで、僕今金欲しいと思ってないし大丈夫ですみたいな感じで、もう口説かれ口説かれて2ヶ月目に社員になって、急に本部長とかっていう役を与えられて、だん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 生徒が増えてきて、当時150人ぐらいしか生徒がいない塾だったんですけど、僕が500人ぐらいまでしたんですよ。なんでそんなに生徒を集めることができるんですか？バカだったから。先生って賢いやつはダメなんですよ。賢いと
なんでこんなもんわからんのやって子供が思うんですよ。なるほどなるほど。でも僕は有名進学校に通ってたんだけど、その超落ちこぼれだったんで全然わかんなかったんですよ、授業が。特に数学全くわかんなくて、それが大人になってもう一回中学校1年生の教科書からやり始めると、こういうことあったんだってわかるわけですよ。そうすると絶対子供ってここでつまずいてるよなってわかるんですよ。授業の中でバーって問題やらして、はい、この中でこの問題正解してるのは3人しかいないな、これ3人じゃなかったら先生アイスクリームおごったるわとかって言うんですよ、はい、じゃあ正解者当ててやろうか俺が、誰々と誰々と誰々、はい、じゃあ手挙げろって、3人が手挙げるぞ、ほら当たったでしょみたいな先生って魔術師みたいなマジックショーみたいになってますね。そうすると子供がすごい信頼してくるんですよ。なるほど。僕こんな性格なんで、黒板にこうやってる時も子供の顔が見えるってよく言ってたんですよね。子供がいらんことやってるとチョーク持っててパーッと投げてパッカーッと、そんな漫画みたいなことやったんですかそうするともうこの先生の授業だけは真剣に聞かないとやべえみたいなっていう中で、めちゃくちゃ成績上がってるんですよ子供たちが。僕数学担当してたんで、はい、1学期担当すると、うん、1学期の末にオール3だったやつが数学だけ4になるんですね。そしたら不思議なことに、うん、2学期末の通知表は、うん、数学が4で他も4になるんですよ。できなかったのは、勉強の仕方が分かんなかっただけなんですよ。数学っていう一つの科目でちゃんと理解ができるようになった子どもたちって、どうすれば学べるかってことが分かるようになるんですよね。僕のクラスの子たちバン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 成績上がっていって、オール3が卒業するときオール5になったりとかっていうのはもうザラにあったんですよね。塾内統一模擬試験で5クラスに分かれるんですね、はい、上から下まで、はい、全部こいつらが白紙出して、うん、僕の授業を受けたいために、大騒ぎになって大問題になったりとか、そのぐらい田舎町ではカリスマ講師ですよ。最後塾長と大喧嘩して、なんで喧嘩したんですか。子どものことを考えない営利主義だったんですよ。あ、なるほど。汚いこといっぱいやってて彼が、僕はムカついて、うん、いや飛び出たんですよね。最初はそうは言ってもやっぱり塾の生徒を取るっていうのは申し訳ないので、はい、違う町でやろうと思ってたら、はい、その塾長が A4 の紙にですね、僕のことを嘘800並び立てて、つい先日までいた本部長の岩井という人間は私に数百万円の借金をしたまま消えましたみたいな。でそれを子供たちに配った。ある日僕の家に子供が来て、塾でこんなもん配られたんだけど本当に先生借金あんのとかって読んで、ふざけんなよこの野郎と思って殴り込みに行ったんですよ。おい塾長出てこいとかつって、お前バカ野郎こんなことやってお前ただで済むとは思うなよつって、そこまであんたが言うんだったら俺は本当はあんたに迷惑かけないように全然関係ないところで塾やろうと思ってたけど、お前潰したるわこらつって、そっから2週間後に塾を出したんですか。近くに出したんです。潰れたんですか。潰れました。そこ500人ぐらい生徒いて、でもうちの塾開校の時280人集まったんですよ。そのうち200人ぐらいそこの塾から移ってきて、移ってきたんですね。で300人ぐらいで、で向こうも意地があるんで、どんどん展開したんですね。なるほど。他の町に。でそれでうまくいかなくなって、3年4年後ぐらいに突然前倒しで授業料を取ったまま夜逃げしました。あ、本当にお金に汚かったんですね。そうですね。僕ばっかり可愛がるんですよ。君は優秀だからこれだけの金を取れと、はい、だけど君の下で働いてるこいつらはカスだから、カス金なんかそんな払ったらあかんのやと、今回ボーナスなしにする、うん、それを君から説得してくれって言われたりとか、だったら僕にいただけるこのボーナスをみんなに分けてくださいと、はい、君は人が良すぎるんや、人間ってはできる人間とできない人間に分かれてるだけなんだから、うんうん、こいつらもうどうでもいいんだからとかっていうのがどうにも性に合わなくて、嫌でたまらなかったのが積もり積もって最後爆発しちゃったんですよ。なるほどね。奇跡的にすごい集まって、はい、2年で1000人になったんですよ生徒が。僕の町10万人しか人口いなかったんで、はい、計算すれば100人に1人うちの生徒じゃないですか。うん、業界の奇跡だってよく言われました。そこがスタートですね。武田塾よりも増えててもおかしくなかったかもしれないですね。で僕はそこから展開を図ったんですよ、はい、大手塾の後追いしてたくさん塾作ってたんです。出したんです、うんうん、で最大27校舎まで行ったんですよ。そうだったんですね。でも本部校が一番やっぱ多くて、でやっぱ強いわけですね、うん、他のところはやっぱり低下するんですよ。どんどん新卒採用していくんだけど、最初は野武士みたいなやつが集まってきたんだけど、塾業界で有名になってくると割とサラリーマン的なやつが入ってくるよ。塾の先生サラリーマンじゃダメなんですよ。大手の後追いしてどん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 自分で金使ってね広げていっても全然楽しくないな。あ、利益は出てましたよね。出てました。
でもね、竹内さんもそんな何百店舗になった時に一個一個見に行かないじゃないですか、もちろん見に行かないです。どっかができたからってワクワクして興味わからなくなるじゃないですか。まあまあそうですね、同じなんですよ。2個締め出した時は毎日工事見に行ったんです僕。うーん、はい、あーなんかもうすぐできるなみたいな、はいはいはい、で生徒集まってきてワクワクってあるじゃない、3校舎4校舎5校舎になるともう見にも行かなくなるんですよ。そうですね。それで後追いするの俺の性に合わんわと思って大方針転換図って、いらんこと始めたんですよね。儲からない塾、心の教育とかスポーツとか儲からないですよ。これが本当に子供のためになるんやっていう思いだけでそういうの始めていってしまって、はい、だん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 会社厳しくなってきて、でもそういうところに通ってる子供たちの楽しそうな顔とか見るとやっぱこれやらなきゃなみたいな、根っから経営者に向かないですよ。いや全然向いてないです。林さんにも僕言われるんですよ、岩井社長は経営者には向かない、向かないですね。 YouTuber ですよ。 YouTuber ですね、はい、YouTube っていう経営が一番フィットしたんですよ。後者だと目が届かないし、一、はい、人の力だけではたくさんの店舗管理できないじゃないですか、はい、YouTube ってできるじゃないですか、はい、これが100万人になろうが1000万人になろうが、はい、岩井社長がコントロールできるんですよね。それに気づいたのが還暦すぎてからなんでね。遅かった本当に。いや味があるんですよ本当に。皆さん竹野社長筆頭にね、で出ていただいてる社長を見ると、なんで俺はこういう風になれなかったのかなっていつも思ってますね。本当に若い虎も多いじゃないですか、はい、僕若い虎見て25歳ぐらいで何億円とかって年収あるじゃないですか、はい、僕考えれないですよやっぱり、うん、僕だったらあの年の時って給料もらって、はい、まだまだ未熟だった。その中で彼らって今もいろんなノウハウを持ってるんですよ、はい、これってすごいことで、うん、インターネットの世界ってすごいなと思って。間違いない。実業で僕らがやってきたことをひっくり返しますよね今。そうなんです、そうなんです。 IT が出てきてからは、はい、儲け方が変わっちゃったんで変わってます、ね、今さら、はい、そこにもう行けなくて自分が。そうですね、今の時代って本当にインターネットで稼ぐ、まあ、アプリもそうですし、うん、はい、その知識が、うん、こんな若い時からこんだけ持ってるんだったら、うん、末恐ろしいなって思うんですよね、うん、だからもう岩井社長の時代って、はい、おそらく多店舗経営って、はい、見本になるところってそんなになかったと思うんですよ、うん、だからそんな中でやっぱり面白くないなとか、うん、その感覚で多分判断されたんですよね、うん、この根本とそのマインドですよね、人を大切にする。でそれがやっぱタレント性ですごい発揮されたんだろうなと思うんですよね。何人かに今まで経営者向いてないと、うん、あなたの本当のいいところはこういうところにあるから、うん、これを発揮したらいいのにって言われても、うん、単に、うん、残しただけ会社を、はい、それだけしかもう自慢できるところなくて、本当にみんな素晴らしいなと思ってね、そういう人たちと60超えて一つのコミュニティができてるわけじゃないですか、そうですね、僕、はい、こんな幸せなことないですよ。だって僕の周りみんなサラリーマンやってるやつだってもう定年退職して、はい、本当に家でね、はい、ふらふらしとるわけですよ忘年会とかやっても世界が違う、同じ同級生なのにもう刺激が全然違いますよね、はい、どこに向かってるんだって言われるんだけど、お前らこそどこに向かってんだって思っちゃう、まだ60だろみたいな、はい、人生100年って言われてる中でこっからどう生きるのよって俺は思っちゃうんですよね。本当に苦労を何度かしてきましたけど、経営者にとっての苦労って僕一つしかないと思っていて、資金繰りだと思うんですよね。ああそうですね。資金繰りが悪くならなければ、こんな楽しい仕事ないじゃないですか。そうですね。僕は今までに3回ぐらい会社を潰しかけていて、その中で一番厳しかったのが実はマネーの隣に出てる時だったんですよ。今にももう会社が潰れそうだったんですね。僕の起死回生案の一つではあったんですよ、マネーの隣に出たことが。マネーの虎で俺なんかダメになってる、これを変えたいみたいな気持ちがあったんですよ。めちゃくちゃお金出してましたよね。はい、6000万ぐらい出しましたね。会社がこうなってる時に。そうです、6000万出した、出しました。だからもう僕以外の社員はみんなうちの社長は頭が狂ったって言ってました。どうしてもその月のうちに5000万円用意しないと会社が潰れるっていう状況が来たんですね。当時手形切ってましたね、はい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 、会社で。実は新しい事業を始めてて、その事業をモデルにした会社があって、そのモデルにした会社の社長がすごく善意で、君ら若いからね、お金も大変やろと、5000万貸してるわと、手形切れと言われて切ったんですよ、はい、気がついたらその会社が倒産してたんですよ。手形が別の人に回ってたんです。ある日突然知らない人から電話かかってきて、岩井さんおるか、私ですけど、お宅の手形今俺の手元にあるけど、はい、今月の月末までに5000万耳それて返さんかったら、お宅の会社乗っとるぞって言われて、全部株券から何か全部その人に渡してたんで、
やべえと思って、うん、4日しかないじゃないですか、うん、銀行行って、はい、5000万貸してくださいってもう借りられないですよ、ね、そうですよね。それでダメだと思った時に、僕が京都ですごい尊敬してる社長がいて、その人のところに相談に行ったんですよ、はい、その人すっごいいい人で、奥さんに金庫からとりあえず1000万持ってこい、はい、僕の目の前に1000万積んで、岩井君ごめんなって、やっぱこれ会社の金使うわけにいかんので、今日君の話聞いて、俺が出してやれるのはこんだけやと、これ持って帰れと、だけど足らんなと、どうする、俺が知ってるちょっと金融機関に相談するしかないんじゃないのかなって言われて、大阪から呼び寄せてくれたんですよ、そういう人。これからの資金繰り考えると1億ないとダメだったんですよ。その人は話の中で5000万までなら出すって言ったんですよ、はい、でも僕はごめんなさい、5000万借りたら今月末はしのげるけど、その後がないので結果返せないことになっちゃうから、1億貸してもらえませんかって。1億を貸すやつがおるわけないから、はい、残念だけど諦めろって言われて、最後の最後、わしの知り合いで一人だけ上野でね、そういうことやってるやつがいるんで、紹介するだけするわって言われて、上野に飛んできて話してたら、同じように、いや無理やと、そんなもん1億貸したことないと、わしは自分が貸すんじゃなくて自分の後ろに金主がいて、その金主から借りたお金をわしは君に貸すんだから、君がこのお金返さなかったらわしの首が飛ぶって言って、なんだかんだってあった中で、1時間ぐらいしたらその人がなんか気持ち悪くなってきたとかでうぐつぐつ言い出したんですよ。どうしたんですかと、貸したなってきたなって言うんですよ。いや、じゃあ貸してくださいよと、そんな簡単なもんじゃねえんだとかって言われて、しばらくして、ちょ待っとれって言われて、はいはい、上野の中華料理屋にポツンと待たされてたんですよ、はい、30分ぐらいしてスリッパ履いて松坂屋の紙袋を持って、はい、ポポポポってその人が来て、ほ、いって渡されたんですよ。一応返す、絶対返すな岩井さん、命かけても返しますよつって、はい、その袋持って、新幹線乗って、はい、股の間に挟んでですね、はいはいはい、これ寝たら終わりやぞと思いながら、はい、もうドキドキして、はい、もう生まれて初めて1億現金見たんで、 そうですよね、そこから再生を図ったんですけど、はい、年利何パーだと思いますか。通常だとね、10何パーまでだと思うんですよ、はい、法的にもギリギリの20パー弱ぐらいとか、はい、ピヨン入れる前提で、そうでしょ、借りた時から、はい、無理じゃないですか。厳しいけど、でもこれがなかったらもともともう会社終わるじゃないですか、まあそうですね、とにかく僕は何が何でも返すとしかもう思ってなくて、会社戻ってってみんな集めて、実はなって、ついさっきまで会社売ろうと思ってたんやと、そのミーティングをね2ヶ月ぐらい実は繰り返してたんですよ、はい、京都の恩人の方が買ってくれるって話になってたんですよ。でも最後の最後に決裂しちゃって、向こうは全然悪くなくて、はい、僕の一方的な思いでやっぱり無理だと思って、社員にごめんなって、もう会社ダメになったんで、お前らこれから別の会社になるんだよってことを言おうと思って集めてたのが、全社員当時80人ぐらいいたんですけど、もう会社ダメだと、おそらくもうこの会社倒産すると、はい、だから今見切りをつけて辞めるやつは辞めた方がいいよって、ただ俺一つだけ思うんだけどさって、はい、お前ら普通に会社員で何の責任もないじゃんって、人生の中で自分が勤めてる会社が倒産していく様ってなかなか見れへんで、給料は頑張って払うから、はい、最後の最後まで一緒にあがいて、最後泥船に沈むっていう経験したいやつだけ残れって言ったんですよ。そしたら30人辞めて50人残ったんです。へー、そんな説得の仕方あるんですか、はい、でそうやって上で傍らでこっちで1億借りてきて、それも全部正直に社員に言ったんですよ。当然会計士にも言うじゃないですか、うち専務が会計やってて報告に行ったんですね、うちの社長が実はこういうところでお金借りてきましたって、うん、こんなことやって生き残った会社あるわけないんだから、お宅の会社ダメだからすぐ辞めた方がいいって言われたんですよって帰ってきて言うわけですよ。僕はだったらその先生にね言うといてくれと、先生の経験のない初めての会社になってやるからって言って、はい、そっからがむしゃらにみんなで頑張ったんですよ、はい、ちょうど1年後にさっき言った金額を耳を揃えて返すことができたんですね、すっごい簡単だったんですよ。30人の人件費が消えただけです。80人で12、3億やってたんですけど、50人になって頑張っても売上が減らなかったんですよ。だから30人分の人件費で言えば1人400万でも1億2000万じゃないですか。ああ確かに。それで僕なんとか生き残ったんですよ。普通にリストラをしたわけでもなくないです、自分たちで自主的に辞めてったやつらの給料が、しかもあの上場準備に入ったとこやったんで、それでうちの会社に魅力を感じて入ってきたやつらがみんな金の切れ目は縁の切れ目で去っていっただけです。前からいたやつらは最後まで岩井社長と一緒にやろうみたいな感じで固まってくれて、
僕ね、はい、このお金のことについては、こんな経験しちゃったんで、怖いことがないですよね。でもその時いつも思ってるんですよ。借りた時もそうですけども、これ俺の人生で一番辛いのかって思ったら、違うんですね。応援団の時の方が精神的にも肉体的にも辛かったんですよ。そんなに辛かったんですか？毎日死にたかったんですよ僕。あの応援団の辛さに比べて、今のこの辛さって勝るのって自分に問いただすんですよ、だったら岩井お前頑張れるんちゃうのって自問自答して、ベッドから飛び起きる時にうわーとかって叫んで、今日一日絶対やってやるみたいな、そんなことをね毎日繰り返しましたね。会社大きくするとか、どうのこうのじゃなくて、とにかく男の約束で返すって言ったんだから、1年後に耳それて返すしか頭なかったです。5年ぐらい経って六本木のニューハーフバーで会ったんですよ偶然。貸してくれた人とか。そうです、で、ああ何々さんって、おお岩井さんとか、久しぶり頑張ってんだねとかって、また借りにおいでよって言われて、いや絶対行きませんけどねって言いながらで、ありがとうございますとかって終わって、そこのお店でチェックしようと思ったら、あ、もういただいてますって言われて、へかっこええやんみたいな。かっこいいですね、そんなご実談がありましたけどね。すごい面白い、壮絶な話が聞けました。本当に勉強にもなりました。男気というかマインドセットがもうすごいわ。皆さんの参考にはなりませんから、反面教師にしてくださいぜひ本当にもうはちゃめちゃですんで僕。いや、これからもお世話になりますけど、ありがとうございます、よろしくお願いします。ありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。失礼します。皆さんいつも動画をご覧いただきありがとうございます。今回ですね宣伝があります。私がコンサルティングを始めました。で、このコンサルティングに関してはチャットワークで質問し放題であったりとか、もしくは直接2時間会っていくらっていうような内容になります。で、詳しくはですね私の T's Investment のホームページに記載しておりますので、そちらをご覧ください。概要欄の方に URL を貼っておきますので、そちらから問い合わせください。で、このコンサルティングを受けた結果、モチベーションが上がるだけではなくて売上も実際に上がるっていうような内容になってます。で、かなり手厚いですので、お得なうちに申し込んでいただいて先着順という形になりますので、それだけご了承ください。それでは皆様、これからも引き続き動画よろしくお願いします。失礼します。